こんにちは。チベットディスウィークでは、チベットやダレイラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダレイラマ法王は教授祈願法要にご出席になりました。ダレイラマ法王はツーラカンでのマネ新軍独自に参加されました。世界29カ国から集まった議員たちは東京で開催された第9回チベットに関する世界国会議員会議で3つの主要決議を採択しました。中央チベット政権指導部は世界国会議員会議開催を前に日本のチベット人及び支援者と交流しました。ゲリルマ大臣は第30回ゲユンチム記念ゴールデンカップ開会式に来賓として出席しました。オーストラリアのチベット事務所はティアンモン事件及び香港民主化運動の世界追悼イベントに参加しました。スリヤンキ代表はスコットランド議会におけるチベット超党派グループに出席しました。ビルセルのチベット事務所はベルギーの多文化フェスティバルで中央チベット政権のブルーブックプロジェクトを紹介しました。先週日曜日、ダレイラマ法王はナムギャルソイの住職であるトゥムトゥブリンポチェと約4000人の参拝者と共にマネトゥンルプとして知られる儀式に従い、観音菩薩の真言を唱えられました。この集いでは、ブッダの誕生、悟り、入滅を記念する月であるサガダワの初日からマネの蓄積が続けられてきました。法王はお堂を後にされる前に立ち上がり、ワテサンボの像とブッダの見栄に敬意を示されました。今週水曜日、ダレイラマ法王は CST ダージリン校の卒業生、ニューヨークとニュージャージーのチベット人コミュニティ、ミネソラのチベット系アメリカ人財団によって捧げられた教授祈願法要に出席されました。約5500人が集まったこの法要では、法はブッダが優しくご自身の頭を撫でられた夢の一つを語られ、その仕草は、法がこれまでの生涯でなされたすべての行為に対するブッダの承認の表であると述べられました。さらに法王はご自身とシャキャムニ仏の教えに従う者たちは教えが衰退しているように見える時代に生きているが、人は自らの心でその教えを蘇らせることができると述べられました。今週月曜日から3日間東京で開催された第9回チベットに関する世界国会議員会議には29カ国から世界の指導者たちが参加しました。この会議はチベット亡命議会が日本チベット国会議員連盟の協力を得て開催し、142名が参加しました。大会では東京宣言、東京行動計画、ダレイラム法14世の90歳の誕生日を祝う決議の3つの主要決議が採択されました。この決議はチベットが1950年に中国によって武力侵攻される以前は歴史的に独立国家であったことを再確認し、中華人民共和国に対しダレイラマ法または民主的に選出された指導者の代表者と中国とチベットの紛争の解決に向けて無条件で中道アプローチによる実質的な対話に再び取り組むよう促しています。また、パンチェンラマ11世とすべてのチベット人政治派の即時釈放を求め、チベットの交渉をシーザンに変更しようとする中国の試みを拒否し、チベット環境に関する認識向上と国際的な連携の推進などを呼びかけています。この第9回世界会議に参加した議員らはダレイラマ法の生涯と業績を称え、法の4つの基本的使命への支持を表明するとともに、ダレイラマ法14世の転生に関する最終的な権限は、法ご自身とガンデポラン財団にのみあることを再確認しました。また、中央チベット政権とともに法の90歳の誕生日を世界中で祝い、すべての意義として生きる者のために法の享受と健康を祈願しました。チベットに関する行動計画は大きく分けて、チベットに関する国会行動、チベットに関する政府レベルの行動、チベットに関する国連レベルの行動の3つに分離されました。今回の会議では特に中国による偽情報の拡散への対抗、権主義がもたらす課題への対処、国際外交を通じた人権侵害と弾圧の是正、チベットの環境的重要性と中国の抑圧的政策による影響の理解と、そして中国の影響力に対抗するための国際的連帯と立法装置の強化が焦点となりました。中央チベット政権からは、ケンポスナムテンベル議長、ペンパシン出席大臣、ドマツリテカン副議長、情報国際関係省のヌジルマ大臣、チベット亡命議会議員、情報国際関係省の長官、次官などの高官らが出席しました。
さらに各国のダライラマ法事務所の代表者も参加しました。開会式では参議院議員で前議長の山東昭子氏が主賓として、安倍昭恵元内閣総理大臣夫人が特別ゲストとして登壇し、また東本願寺の第25代法宗、大谷長順大官による挨拶も行われました。また、ダライラマ法からのビデオメッセージが上映され、ナンシー・ペロシ全米下院議長及びマイケル・マコール下院議員からのビデオメッセージも紹介されました。開会の挨拶はチベット亡命議会のケンポスナムテンベル議長が行い、3日間の会議では中央チベット政権のペンマセン主席大臣をはじめ、各国議員、外交官、専門家らが講演を行いました。第9回チベット問題に関する世界国会議員会議を前に中央チベット政権の指導部は日本在住のチベット人及びチベット支援者たちと交流を行いました。今週月曜日、中央チベット政権のペンバセン主席大臣はダライラマ法の長年の友人であり、チベットへの生涯にわたる支援者である和子辰村秀也博士と面会しました。秀也博士はチベット舞台芸術を西洋に初めて紹介し、現在もアルナチャプラデシュ州のムンジュシリ孤児院をはじめチベットへの多方面にわたる支援を続けています。また、主席大臣は大阪の政府学園を訪問し、副校長の平岡弘明氏の案内の下で交流を行いました。さらに別の機会では、チベット支援グループ Fire Under the Snow に関わる日本の知識人や議会関係者のグループとアビナホテルで面会し演説を行いました。また、ケンポスナムテンベル議長、ペンパチン主席大臣、ドマツリテカン副議長、天神分総議員を含む中央チベット政権の指導部がダライラマ法日本代表部事務所で在日チベット人コミュニティに対して講演を行いました。この会合には代表のアリアツワンギャブ博士、元代表のペマギャブ氏、国際チベット支援キャンペーン会長の天寿ギャツ氏、そして事務所のスタッフらも出席しました。中央チベット政権指導部はこの集いでチベットの歴史的背景の理解と学習の重要性、子どもたちへのチベット語と文化の継承、滞在国におけるロビー活動やチベット支援の必要性、国際的支援団体の存在意義、そして日本におけるチベット人同士の団結の大切さを強調しました。また埼玉県の室山町では1960年代初頭に日本に定住し始めた第一世代のチベット人グループとの交流も行われました。先週日曜日、中央チベット政権公安省のドマギャリ大臣は、ダラムサラのアッパー TCB 学校で開催された第30回ゲユンチモゴールデンカップ開会式に主賓として出席しました。また、チベット最高裁判所の石尾アム首席裁判官が特別来賓として出席しました。今年のゲユンチモトーナメントにはインド及びネパールから16チームが参加しており、大会は今月11日まで開催される予定です。今週木曜日に選手及び大会運営委員会のメンバーはダライラマ法に謁見しました。先週日曜日、オーストラリアチベット事務所の中国連絡官であるダワサム氏は、シドニーのアッシュフィールド合同協会で開催された中国共産党政権の犠牲者のための豪州ニュージーランド連盟主催のセミナーに出席しました。このイベントはティアンムン事件及び香港民主化運動で命を落とした人々を追悼するものでした。ダワサム氏はダライラマ法王が香港の中国側との非公式会談の可能性を危うくするリスクの承知の上で、1989年に中国学生運動を支持する声明を発表した最初の世界指導者の一人であったという感動的な逸話を振り返りました。この連帯の姿勢を継続するため、ダワサム氏は北米とヨーロッパにある他のチベット事務所の中国連絡官とともに、ヨーロッパの中国人民主主義者が主催した世界規模のバーチャル記念式典に参加しました。また、ダワサム氏は、チベット事務所オーストラリアの代表として、ダライラマ法の90歳の誕生日を記念して、キャンベラのチベット人コミュニティが開催した自主的な献血キャンペーンにも参加しました。先週水曜日、チベット事務所ロンドンのツリアンキ代表はスコットランド議会ホリルードで開催されたチベットのための超党派議員グループ会合に出席しました。この会合はスコットランド議会議員であり、同グループの議長を務めるロス・ジョン・グリア氏によって主催されました。会合においてツリアンキ代表はスコットランド議会の本会議でダライラマ法の転生問題に関して懸念を表明したロース・ジョン・グリア議員に感謝を述べるとともに、ロンドンで予定されているダライラマ法の誕生日祝賀プログラムについて報告しました。
また、釣りヤンギ代表はスコットランド国立博物館を訪問中に、元スコットランド議会議員のリンダ・ファビアニ氏と面会しました。チベット支援グループの運営に尽力したリンダ氏への感謝の印として、チベット伝統の白いスカーフ肩とダライラマ法の最新刊ワイスフォード・ワイスレスを贈呈しました。さらに、ロース・ジョン・グリアン議員、釣りヤンギ代表、チベット連帯の理事であるカメロン・ギャロット氏とエレノア・バン・ロゼングレン氏らは、先週金曜日にカユサミール総院を訪れ、同総院の住職であるイシローサリンポチェと面会しました。先週金曜日、ブリュッセルチベット事務所のテンジン・ノルデン氏が、ベルギーのチベット支援団体ルンタンの招待を受け、同国で開催された多文化フェスティバルに参加しました。この催しの一環として、ブリュッセルチベット事務所は、ルンタン及びビーターグベルギーの協力を得て、中央チベット政権のブルーブックプロジェクトを推進し、チベット問題に対する理解と関心を呼びかけました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。